こんにちは。ゼロなゼロな ASMR です。今日はじゃん、見えるかな。私が使ってるリップを塗ってみる ASMR を撮りたいと思います。まず今つけてる塗ってるリップを消した後、始まります。これはクレンジングティッシュです。次はファンデーションを取ります。
します。いい匂いがする。これリップスクラブじゃなくて柔らかくしてくれるオイルでした。私今日買ってきて初めて使ってみるので知らなかったです。これもさっき買ってきたのなんだっけ、リップワタービアテニューブランドのリップ。私が見えない。
私の誕生日にプレゼントでくれたです。その後からずっとこれだけ使ってこうなっちゃったんです。私の誕生日は10月です。
じ。秋に塗ったらいい、秋に塗ったらいいリップ。これなんかいい匂いがします。多すぎ多すぎ。めっちゃ赤い。最近使ってないやつなんですけど、久しぶりに塗ったらなんかいい感じ、綺麗ですね。そしてみんなにありがとうございます。私のチャンネルがもう1000人になりました。本当にありがとうございます。次にももっといい音で、もっといい動画で来ますね。本当にありがとうございます皆さん。では